今年の泉鏡花文学賞には原田マハさんの長編小説盤上に咲くが選ばれ、受賞式が行われました。この作品は木版画の世界で独自の境地を開いた版画家宗像志功の人生を妻千代の視点で描いた作品です。千代の視点と作家自身の視点を重ね、魅力的に成立させた手際が高く評価されました。展開も見事、語り手の視点が次々と変わっていっても滑らかに読める。今回の受賞作品は内容の素晴らしさについて語り出すと止まらない作品です。村山隆市長は、引き続き優れた作品を発表していただくことを期待していますと式辞を述べました。また泉鏡花記念金沢市民文学賞には木村雅彦さんの作品が選ばれています。